2013年5月22日庭で咲いている花の紹介をします。アブチロンチロリランプ赤と黄色のちっちゃな花、白い花マーガレット、木の根元に咲いてるちっちゃな花花かんざし、後ろのオレンジ色の花フンシラン、紫の花ホシギキョウ、忘れな草が水色の花です。そして右側の花サルビアホットリップス赤と白咲き分けてます。左側の花匂い晩祭り紫です。白と紫と咲き分けています。足元のピンク色と赤の花インパチェンス八重咲きです。ずっと後ろの方の白い花カラーです。セイタカノッポの左側のお花ビロードモーズイカ、つぼみがたくさんできています。こぼれ種から出てきました。小さなオレンジと白の花ヒメヒオウギ、あちこちから種が飛んで出ています。手前の鉢の中にミニバラ、そして黄色い花ガザニア、赤と黄色ビオラ、後ろの白っぽく見える花がオダマキです。本当は薄紫なんですが白く見えています。それからちっちゃな赤と白の咲き分けているのがホットリップスです。